はい、今年の登り納めです。ゆっくり雪山を楽しもうかな。はい、じゃあ、雪山を楽しんできます。はい、真っ白です、昼から天気が良くなるとはなってたけど、さあどうなるでしょうね。この辺は無氷がね、上に行けばもっと綺麗だろうね。はい、こんな感じです。駐車場から10分でこういう景色が見れます。はい、口掛山行っていきます。はい、口掛山です。1503メートル。よいしょ。ね。はい、辺りは真っ白で何も見えません。この花綺麗ね。木の花みたい。じゃなくて、なんかどっちかな。ああ、この辺は綺麗ね。木が。綺麗にね。
かい。ほら、です。はい、地面がガチガチです。はい、本当だったらこっちに星尾山が見えるんですが、真っ白です。九十別れの避難小屋です。とりあえず三池まで行ってみますね。雪が降ってきた、この雪が。はい、九十別れです。よいしょ。はい、行き過ぎました。三池に着きました。見えません。
りそう。すごい風が。はい、頂上です。ゲットしました。すごい風がたまりません。はい、牙城に着きます。
がだいぶ見えてきました。はい、九十三ね、さすがに阿蘇は見えません。はい、九十赤根です。綺麗だね。こんなところに可愛らしいだるまさん、雪だるま、はい、2021年度の登り納めです。九十に始まって九十の雪山で今年を終わります。2022年度がいい年でありますように。それでは皆さん、良いお年をお迎えください。